ひなたでーす。はい、どうもこんにちは、こんばんは。花粉症です。まだな問題です。どうにかしてください、本当に。もうね、鼻を吸うとね、とりあえず鼻にドラゴンが住んでるから、キュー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 言うからね。はい。ということで、今日はリクエストにお答えしたいと思います。イエーイで、ツイッターの方でリクエストをいただきました。ありがとうございます。ミスターポッキーくんからいただきました。イエーイ、ありがとうございます。フォローさせていただきました。どうもありがとうございます。風船が割れるまで膨らます動画お願いしますということです。やってみようか。できるかな。いや、この前風船使ってそれの動画見てくれたみたいで、これ普通の風船とこれ水風船ねが余ってるのだからそれをちょっと挑戦してみようかと。行ってみよう。私ね、風船膨らますの苦手なんだよね、マジで。ほんと嫌いなの、風船。怖くない？まあいいや、やろう。もう一個リクエストがあって、そのポッキーくんからね。で、それができれば怖がりつつ割るやつをって言われたのね。そんなリアクションまで指定されちゃったら困っちゃうんじゃないのね。わお、嘘じゃん、嘘じゃん、そんなの聞いてないよ。ちょっと待って、嘘じゃん。結構端っこまで飛んでった。じゃあもう一回。この前髪さ、学校に行くたんび友達にバカにされるんだよね。もうそろそろ飛んできそうな感じがする。いくらかこれ割れなくないか。もう待ってもう空気入んないんだけど。怖いよ。そうだ、もうやだ、こんなのやりたくないよ。でもやる。まあさ、もう膨れないよね、これ以上。どうする？とりあえずもう大きいやつは割れないより頑丈にできてるんだ。そうだ、そう思い込もう。はい、次。水風船でやっていこう。水風船ならね、すぐね、壁にねパーンって打ちつければ割れるから、多分弱っちいんだよ。だから可愛くない？見て、ちょこってしてる。これなら割れんじゃね？吸う口のところがさ、どんどんなくなっていっちゃうんだよね。もう入んないんだけど、空気。ごめん、割れなかった。あー！自動的に割れた。見て残骸やばいぞ。見てこの残骸。嘘でしょ。びっくりしたんだけど。まあね、結局口元では割れなかったけど、手に持ってる瞬間割れて、私のリアクションは見れたと思う。どうだった？活かしてたでしょ。リクエストにはお答えできた。どうだったか？他にもいろんなリクエストお答えしていきたいと思うので、なんかあったらどんどんコメント欄に書いてください。お願いします。みんなの期待に添えるような私でいたい。ということで、この動画はリクエスト動画でした。ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。バイバーイ。おまゆこでした。何がプだよ。